ラゴンを連れてないぞ。歌姫を止める。こっちの心配はいい。ウジ虫みたいに湧いてくると気が鬱陶しいだけだ。ウジ虫？ウジ虫飼ってるの？何聞いてるんだ。違うだろ。食べるのはやめなさい。裏切り者のゼロを抹殺しろ。そうだ、今こそ我らの団結。ちょっと疲れてきた。弱音を吐くな。飛ぶの結構大変なんだよ。文句を言うな。あらわすのさ、楽しいな。嘘も言わなくていい。僕は弱虫じゃない。あの精神力はどこから湧いてくるのだ。10年分でやんないですよ、きっと。加わっているな。獣と磯臭さは。やっ、ここ諦めないでください。動物の背中に乗る私の身になってみろ。やっぱり磯臭さはさ、海で戦ったんだもん。しかしないよ。自分からわざと海に落ちて遊んだりしてないだろ。そんなこと。嘘ついたら。なんだ、まだ沈めてないのか。よし、一気に叩くぞ。見えた、あそこが5の神殿だった。